アロハ、こんにちは。 DJ ソーライズメロージャム TV ファイナルファンタジーレコードキーパーやっていきたいと思います。ですね、今回はですね、ちょっとやりたいのあるんですよ。まあ、ガチャ動画見てくれた人もわかると思うんですけど、無事ね、ロクサス、アクセル、ソラ、リク全員の覚醒奥義をね、無事ゲットすることできました。ってことでね、やりたいことあるんですよ。まあ、新しくダンジョン追加されたじゃないですか。なんで今回はこの異次元の扉、黄昏に揺れる光ですね。で、こちらやりたいと思います。ロクサスとね、アクセルのこう限界突破を解除したいんで、そうですね、ちょっとこれやってみたいと思います。これですね、トワイライトゾーン、ちょっと行ってみましょうか。ささっと倒したいと思うんですけど、ちょっと音楽これね、聞きたいですね。では、ソラちゃんの覚醒奥義とかちょっと見たいんで、つけてみますか。はい、じゃ行ってみましょうかね。ソラちゃん、ソラちゃんも完全にね、炎、雷、氷ですね。でも完全に一発きレギュラーですね。まあ超絶時代の時でも僕は割と物理で魔法剣パーティーとして、まあ、レギュラーには常に入れてたんですけど、覚醒奥義無事ゲットできたんで確定ですね。もうもっとね、いろんな技が覚えられたらいいんですけどね。お、この音楽、ガチャの時この音楽だったからもう怖かったですよ。まあ、ライン140なんでね、調子よかったら1ターン2ターンで終わるんじゃないですかね。こんな感じがね、弱そうでは弱そうですね。まあ、そこまでやらかいわけじゃないですね。結構一瞬で終わっちゃうかもしれないですね。まあ、空のちょっと覚醒奥義グラフィック見ながら戦っていきましょうかね。まあ、ちょっと硬いですね。まあ、でも HP がそんな高くないんで、キングダムハーツのダンジョンは一個一個楽しんでいこうかなと思ってます。まあ、その前にね、ロクサスとアクセル使いたいんで、限界突破を解除させてあげたいなって感じですね。まあ、時系列的にはちょっと違うんですけど、あ、魔石星5を倒した、今使ってましたけど、魔石星5を使ってるですけど、倒したの最近なんですよ。その動画もね、近々上げようと思ってます。時系列的にはちょっと照れちゃいますが、実は魔石5を倒してます。はい、ということで無事エクセレントクリアいたしました。はい、これでね、あと報酬で、お、なんかもらえた。はい、来ました、ロクサスの限界突破がこれでできますね。これやりたかったんですよ。はい、ありがとうございます。ということで無事倒すことができました。はい、アセフィロスがいるのか。これ音楽手に入んないんですかね。難易度260、これ低いですね。350、やっぱ音楽手に入んないですね。ちょっと残念です。やっぱ権利問題でいろいろ大変なんですかね。この音楽、この音楽欲しいですよね。この音楽を使えるようになりたいなと思うんですけど、今サントラ持ってるんですけどね、キングダムハーツの。だけどこうゲーム内でこう聞きたいっていうのはやっぱありますね。まあ、早速限界突破していきましょうか。よし、限界突破ですね。とりあえず限界突破だけしましょう。レベル99は後でいいかなって感じですね。なぜかっていうと、ちょっとやりたいことなんですよね。限界突破、はい、 OK です。とりあえずグローエッグはいいです。って感じで、はい、無事ですね。ロクサスとアクセルをレベル99までできるように限界突破しました。今回はこんな感じで、メロジャム TV ファイナルファンタジーレコードキーパー、今回はこれで終了です。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。 DJ ソアライズでした。ありがとうございます。